コンタです。今日もセルサバイバーやっていきます。よろしくお願いします。このステージの敵の動き方とほぼ同じステージが過去にもあった気がします。中国の妖精は動物や植物が長年修行して人型になり仙人を目指す存在。雇用、射精、歌謡などが代表で美女やイケメンとして描かれ、恋愛や因縁の物語が中心です。妖精は基本的に、美しいけど危険な魅力があり、現代スラングでは、小妖精で可愛い女性を褒める言葉にもなっています。西洋、特にヨーロッパの妖精は、中国とはかなり違います。中世の民話や、アイルランド、スコットランドのケルト神話では、フェアリーは、小さくて翼が生えた可愛い存在としてイメージされることが多いですが、実はもともとはかなり怖い存在でした。昔のフェアリーは、人間をさらう、赤ちゃんをすり替える、時間を盗む、呪いをかけるといった危険な精霊で、フェアー、フォルク、美しい民と呼んで、直接名前を言わないようにするほど恐れられていました。西洋妖精の例は、ピクシー、イギリス南西部の妖精。小さくていたずら好きで、道に迷わせたり髪を結んだりする。ブラウニー、スコットランドの家守り妖精。夜中に家事を手伝ってくれるけど、礼を言われると怒って去る。トロルやエルフ、北欧では妖精の一種で、大きかったり暗い森に住んでいます。今はエルフ、美しくて長寿のイメージですが、元はもっと野生的。ティンカーベル、ディズニーで有名になったが、原作のピーターパンでは嫉妬深くて意地悪な妖精。西洋の妖精は、可愛いけど気まぐれ、恩をあだで返す。人間界と妖精界の境界が曖昧な点が特徴です。日本では、妖精は西洋の影響で入ってきた言葉ですが、似た存在として、妖怪や、月の神、山の神、川の神などがいます。例えば、カッパ、水辺の妖怪で、いたずら好きで可愛いイメージもある。雪女、美しい女性の妖精で、寒さで人を凍らせる。組織わらし、家に住み着く子供の妖精。服をもたらすけど、猿と家が衰える。他の地域の妖精も面白いです。アフリカ、特にヨルバ族、妖精に似た、アベベや、マミワタがいて、美しい女性の姿で、人を誘惑したり豊作をもたらしたりします。ネイティブアメリカン、自然の精霊がたくさん。風の精霊、森の精霊など、人間と共存する存在として描かれます。南米、クマやコンドルの精霊がいて、守護霊として崇められる。東南アジア、精霊、ピーや、ナンプラヤーがいて、家や木に住む。供え物を捧げないとたたる怖い面も、世界中どこを見ても、自然界の不可視の存在、人間に影響を与える、尊敬かたたりかの二面性が共通しています。ゲームでは、ピクシーとかブラウニーとか、エルフとか妖精みたいな見た目のキャラクターが複数登場したりしますが、それも別地域のものだったんですね。
りがとうございました。高評価、チャンネル登録お願いします。